美瑛町盛大ダム付近でヒグマが目撃されました。2026年5月20日、美瑛町の盛大ダム付近でヒグマが目撃されました。美瑛町には美瑛川の支流が多く流れており、渓流釣りを楽しむ人たちの中で人気スポットになっています。盛大ダムは釣り禁止になっていますが、周辺の河川で釣りをする際はヒグマ対策をしっかり準備していきましょう。当チャンネルでは旭川を中心に北海道のヒグマ出没情報をお伝えしていきますので、チャンネル登録していただき、釣りや山菜採りに出かける前にヒグマ情報を確認していただければ幸いです。